平田絵顔族の皆様こんにちは。ヘアメイクアップアーティストの小田切ひろでございます。今日はですね、その平田絵顔族の方へ向けた極秘テクニックのご紹介をしたいと思います。日本人のお顔立ち、骨格というのは平面的な雰囲気の方というのがとても多いんですね。その平面的なお顔立ちを美しく骨格を引き出すというのはなかなか難しい問題であります。しかしながら、そういった平たい顔族の方でも美しい骨格を引き出す簡単なテクニックというのがあるんですね。そのテクニック今からご紹介いたしますので、よろしかったら1秒1句とも見逃さずにご覧いただきたいと思います。それではスタート。それでは早速始めていきますよ。今スキンケアが終わった状態で、混合肌さんじゃない、はい、で混合肌さんというのは下地もカスタマイズするんですよ。下地も、なるほど。してる？してないです。でしょ、だからテラテラの真ん中外粉吹きがあるのわけわかる？最悪ですね。そうよ、最悪よなんですけれども、スキンケアそして下地の時点でカスタマイズすると、その粉吹きも防ぎながら中心の油分の過剰なのも抑えてくれる、うん、なので均整の取れた美しい肌が夜までずっとキープできる。教えてください。そう、教えてあげてということで、じゃあお下地乗せていきます。まず使うのがこちら、エトボスのミネラルトリートメントベースというのは、これ潤い効果がすごい高い下地なので、で朝つけたものが夜までちゃんとキープできるというもので、でこの下地をその粉吹きガールの部分につけていくわけ。そして余分な皮脂が出てしまったりとか油が浮いちゃうところというのは、こちらの資生堂のシンクロスキンソフトブラブリングプライマーという、これは皮脂を吸着しながらドマットにしてくれる下地なの。でこれも手の甲に1回出してちょっと試してみるわね、はい、これはちょっと肌色がついている、ちょっとだけ、そうなの、こう伸ばしてあげるとツルッツルの潤いで、本当だ、そう、乾燥知らずの肌になれるわけ。軽いけどちゃんとしっとりしてますね。そうなの、してるでしょう、うんうんうん、そして反対の手で、これはねマットになる下地なの。水っぽいから伸ばしやすいの。見た目か、すごくな、マットしてる、まあ、サラサラになるんですよ。塗ると全然なんかサラッとしますね。これを顔の中で使い分けしていくわけ。なるほど。なのでこのエトボスのこの下地はまず、まあ、これぐらいでしょうか、うん、ちょっと少量よ、うん、これをねお顔の中心から外に向かってこうやってスタンプのように押して乗せていくわけ、うん、はい、引きずっちゃったりとかしないわけ。トントントンって温めながらもスキンケア感覚、もう粉が浮いちゃうんだったらシャッシャッシャッってやると粉がねなんかこう外に出てきちゃったりするから、こうやってトントントンと、でおでこもトントントン、で手に余ったものでこのお顔の中心に行く。そうすると外側から内側に向かって潤いのグラデーション、はい、こういう感じで今超薄くのせました。色はそうなの、若干ちょっと補正効果のあるものなんだけれども、うんうんうん、あんまりそう乗せすぎちゃうと、あの若干油分型になっちゃうから、はいはいはい、さっきクリームでちょっと補正したじゃない、はい、なのでこれは潤い効果が高い下地になるので、いっぱいつけちゃうとさっきのクリームと相まって崩れちゃう。そっかそっか、そう、やりすぎはダメですね。そうよ、欲張りはいけない。あ、そっか、欲張りがあるになっちゃうから。そうよ、そうなので今度この下地、この下地は結構メインアイテムになってくるんだけれども、油分が出やすい顔の中心にこうやって乗せていきます。これ水っぽいテクスチャーなのでね、すごい使いやすいの、うん、でこれを指の腹でこれ温めていただいたら、これも伸ばさないでお顔の中心からトントントンってトントンパッティングしていきます。一回ここで伸ばすんですね。そう、今温めながら乗せてる感じ分かる？分かります。そうなの、私すぐサッとやっちゃってました。ダメダメ。で小鼻も光るじゃない、はい、だからここもトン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 と。で目周りっていうのは乾燥しやすいので、あんまりこの下地はおすすめしなくて、あのさっきのトリートメントベースで潤ったままがベストなわけ、うんうん、なのであとはこの眉毛の中、眉毛の中、眉毛の中もマットにしとくの。そうすると眉毛の持ちがとても良くなって、そして描きやすくなるわけ、サラサラになるから。そっか、いつもベタベタにしてるから描きにくいんだ。そうよ、あ、え、サラッとしてる。そうなの、中心だけマットでしょ、うん、してる。そうなの、すごい。でも外側潤ってる、うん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 、で本来お悩みは逆じゃん、
パッサパサの粉吹きガールになっちゃうじゃない。で、お顔の中心がギットギトのギトギトガールになるわけじゃない。ギトギトガールになってます。それを逆にするわけ。そういうことか。そう、そこのベースをちゃんと仕込んでおくことによってファンデーションがずっとキープできるの。そっか、ベース大事ですね。大事よ。そうで、ここから下地の時点でちゃんとカスタマイズするんだけれども、お悩みは混合肌って言ってたな、はい、で混合肌といってもやっぱり全体的に光りすぎちゃったりすると膨張しやすかったりとかするわけ。角質もちょっと白っぽいじゃない、うんうん、それが粉が逆に膨張して見えちゃったりするわけ。なので顔というのはどちらかというとファンデーションの時点でちょっとリフティング効果のあるものを使っといた方がいい、うん、そのためにね、使うのがもうこれ2021年の代名詞と言っても過言ではないこちらの資生堂のシンクロスキンラディー&リフティングファンデーション、うん、あの名前のごとく、そう、つけるだけで顔の中の凹凸感、立体感というのをそのまま出してくれるの。で、立体感って大体さ、ハイライトローライトを使わないと、うんうんうん、ちょっとこう美しい骨格って出ないじゃない、はいはい、その骨格を作らなくてもこのファンデーションを乗せとくだけで、高いところは高く低いところは低い感じにあの設定してくれるファンデーションなの。すごい、すごいでしょ、うん、なのでテクニックが、ね、いらないの。もうね、これちょワンプッシュ、ちょっと半プッシュちょっとかな、これぐらい、ほんとちょっとだけですね。少々よりすごい伸びてくれるの、うんうんうん、これもね、薬指と中指の腹で温めながら、これをお顔の中心、ここからトントンってこういう感じでパッティングしながら、これはまず中心からこうやって乗せていきます。もうね、すごいのがこうやってちゃんとハイカバーでありながら透け感が出て抜け感、透明感が出るのに、顔の立体感っていうのがね、瞬時に出るわけで、外側に向かってこうやってそしてこの口周り、おでこ、もうね、薄く均一に外側に向かってグラデーションにするだけで、このねファンデーションが乗った瞬間に立体美が出るのよ。あの光でコントロールしてくれる粉体が入ってるから。あ、そういうこと。そうなの、はい、こういう感じでトントン温めながら乗せていただくと、見てちょうだい。ね、すごい。立体感すごい出てない、うん、なんかここツヤツヤしてるように見えます。すごいハイライト入れる部分。そうで、引きで見てほしいの。肌というのは近くで見るのと引きで見るのまたちょっと違ったりするので、うん、そう、引きで見てこうやって、綺麗、なんか普通に肌が綺麗な人っていう感じに見えます。そう、もうね、ファンデーションが綺麗な人とかメイクが綺麗な人じゃないの、うんうんうん、素肌が綺麗な人ですね、うんうんうん、そして元々の骨格綺麗な人ですねって雰囲気に見せるっていうのがポイントなのが、今まではこれのテクニックが必要だったんだけれども、うんうん、たった一つのファンデーションで叶えられちゃうわけ。いや、全然違います。すごいでしょう、うん、そうよ、こうやってカスタマイズをしていくことによって、この美しい肌が夜までちゃんとキープできるの。なぜならばね、内側からまた油分出てくるじゃない、うんうん、でもさっきのスキンケア、そして下地の効果で抑えてくれる、うんうん、そして外側の粉吹きガールさんたちは潤い潤いで重ねてるから粉吹きがちょっと防げるわけ、うんうん、そう、作るのは簡単、誰でもね、綺麗になるわけ、塗っちゃえばいいんだもん、うんうん、けれどもその塗ったものがどれだけ美しくキープできるかということがポイントなので、だいたい20代はさ、みんなチャーって塗ってチャーって綺麗でさ、ね、一瞬綺麗だったらいいじゃないでしょう、だからビッチなのそうよ。なんですけれども、やっぱり先ほど の, あのベースにこの下地を仕込んで、そこからもうリフティングファンデーションを乗せるっていうシンプルなこの工程だけでいいわけ。いやー、もう重ねまくってましたでしょ、うん、で、これだけでいいと言いながらも、うん、やっぱりパーツにはお粉が必要なの、うんうんうん、そう、肌自体はこれで OK なんだけれども、うん、例えば眉毛の中だったりとか、はいはい、アイラインとか二重のラインだったりとか、うん、小鼻の横だったりとか、うん、お口周りっていうのはいくら優秀なファンデーションを使っていてもやっぱり、ね、皮脂とか汗が出てきちゃう、うん、そうするとパーツメイク崩れちゃったりとかにじむじゃない、はい、うんうん、なのでそのために使うのがこちらの3のフェイスパウダー。これね、すごく優秀なのが質感がグローマットっていう、どっちなの、どっちですか。そう、艶でありながらマットであるって相反したものが両方兼ね備えられてるフェイスパウダーで、それもね、びっくりなんだけれども、それよりね、このまずスポンジ、え、すごくない、え、なにこれ。そうなの、ふわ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 じゃない、うん、従来のね、フェイスパウダーのスポンジとちょっと違って、全然違う。そうなの、
なんかマシュマロみたいじゃない、マシュマロみたい、気持ちいい。そう、マシュマロみたいなこのパフで、このシルクのような粉、うん、このね、粉がもう今までにないぐらい細かい粉なんですけれども、これをね、このパフでつけるっていうのがポイントで、うんうん、今までほら、こういった粒子の細かい粉っていうのはブラシでつけた方が繊細につけれるっていうことだったんだけども、うんうん、はいはい、このスポンジが登場したことによって粉がすっごい均一に綺麗につけれるの。すごい。でね、ポイントなのが、本来こういうね、パフでつけるといっぱいついちゃったりとか調整必要じゃない、うんうん、はい、でもこのパフ使うと、もんなりとかもしないで、パンパンパンってこうやってラフにつけてもパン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 やっても全然均一にしかつかないわけ。本当だ、すごくない？すごい。このルースパウダーは2021年に登場したものなの、うんうん、なのでもう最新のルースパウダーっていうことでちょっとお気に入りで今日みたいな、はい、こうやってつけるじゃない、はい、こうやってきれいにつくけれども、一回ワンクッションこうやって置いてほしいわけ、うん、そしたらマットであってほしい部分っていうのはまず眉毛の中なの。眉毛の中はまずスポンジをこうやって折るわけ。まずこの眉毛の中にこうやって仕込むわけ、うん、こうすると眉毛が今ふわっとこうやって立ってくるの分かる、うんうんうん、そうするとアイブロウパウダーがすごい均一に入りやすいわけ。なるほど。そう、この部分がやっぱりちょっとウエット状態とかスキンケアが入ってたりとかファンデーションが入ってるとアイブロウパウダーがヌメっとなっちゃって、ヌメってなっちゃいます、ね、ヌメヌメガール多いじゃん、うん、あのだいたい街歩いて眉毛見ると結構ヌメってるわけ。ヌメっちゃってました私でしょ。ヌメリ好きヌじゃないですじゃないでしょ、うん、だったらふわふわしなきゃダメ。そっか、そういう肌を入れるんですね、ここに。でもう一度こうやって取っていただいたら、この取っていただいたものを今度は目を閉じてこのまつげの中と二重幅のところにこうやって入れるわけ、うん、こういう感じ見て、なんでですか。ここだけマットじゃない、うん、で二重ラインというのは皮脂が出てきたりとかやっぱ油分が出てくるからアイシャドウが二重ラインに入っちゃったとかってよくある、はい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 、あれが防げるところ。あ、そういうことなんですね。そう、でもこのまぶたのこの上分かる、ここは濡れてるの、うんうんうん、ちょっとツヤっぽい、はいはいはい、ここは絶対マットにしないの。あ、マットにするのはこの眉毛の中とこの二重ラインとこのラッシュラインだけ。へえ、ここはしちゃダメなんですね。そう、ここにマットツヤマットっていうようなコントラストがあったりとかすることで目元のメリハリ感っていうのが出るので、だいたいね、昔の人ってパフでね全部バーって目元マットにしちゃったりとかするんだけど、うんうん、そうすると昔っぽいお面っぽいかもな。あー、なるほど、わかる。はいはいはい。そう、ファンデーションが優秀だから粉がいらないファンデーションを使ってる場合には粉っていうのは本当に箇所箇所でポイントで入れてくっていうのがポイント。あとはもう一回取っていただいたら今度は小鼻の脇、ここはねやっぱりどうしても皮脂が出やすい部分で、この部分がねテカったりとか光ってたりとかすると本当にそれだけでただの卑猥ななんか尻がる女に見えちゃうわけ。嫌です。嫌でしょ、うん、そうなの。確かにテカテカでした。でしょ、うん、やっぱそれってねなんか卑猥な感じっていうよりやっぱ不潔に見えるんだよね、うんうん、確かに、わかる、はいはいはい、でツヤ肌って結構ね際どいところで全部がツヤだとやっぱ不潔に見える、うん、全部ツヤにしました。でしょ、で油ギットギットのツヤで、で最悪ですね。そうなの。でね、よく、まあ、いらっしゃるのがメイクやっぱ上級者の方で目周りだけツヤにしてる人いるんですけれども、目周りツヤにしててもやっぱり小鼻のこの容器とか全部ツヤにしてる人いるけど、あれ全然素敵じゃないから、やっぱり不潔に見える。ギトギトしてる、ギトギトしてるの。そう、ツヤっていうのは塩梅よく、バランスよく宿らせるっていうのがポイントなので、はい、まず小鼻は絶対にマットっていうのが条件、はい。あとはこのボリュームのある唇を、はい、この唇も結構際どい唇なの。あの一歩間違えるとやっぱりね、欲しがり女の唇の象徴って感じ。ダメです、ダメです。でしょ、うん、そういう時にはこのパウダーをこうやって取っていただいたら、この縁、うん、唇のこの縁だけこうやってマットにする。見て、そう、縁だけ、この縁だけマットにするとすごい、うん、ツヤ感が静かになったと思う、うんうん、そうすると口元がすごくね清潔感がプラスされて、あのどんなリップ乗せても素敵に入る。リップクリームギットギットにしてました。やだやだ、なんかすっごくなんかエロいわねそれそう、いやそういうふうに思われちゃうのよ。そう、ダメです。 そんなのはやっぱりソフトにちゃんと口周りはマットにしとくことによって、例えばさ、リップスティックが似合う似合わないって自分であったりするじゃない、うん、で口周りが濡れた状態でツヤのリップつけると意外に似合わないっていうふうに見えるの。なぜならば過剰なツヤに見えちゃって、うん、あ、これ私には似合わないって思っちゃうのもったいないのよ。それは元々のベースの仕立てたものが全然似合わせてないだけなの。そこなんですね。そう、だから新しいリップを試すときは必ずこの口周りをマットにしとくっていうのがポイント。そうするとツヤツヤのリップつけても、うん、ティントリップをつけてもマットリップつけてもすごく素敵に見えるようになるわけ。そうなんだ。そう、
だからここでね、やっぱ似合う似合わないの判断って、うん、色とかそのリップの質感だけでこう見るじゃない、うんうん、そうじゃないの、もともとのちゃんとテストするベースできてるんですかっていう話なの、うん、そこでしたね。そう、もったいないのよ。だから似合わないリップって結構みんなあるって言うじゃない、うんうん、似合わせてないだけだから。そっか、そう、学びでしょう。学びです。そうよ。で、もう一箇所重要ポイントがあるわけ、うん、今なんとなくソフトにマットになったりツヤになったりコントラストが出てるので上品な品格っていうのが出てると思うんですけども、はい、もう一つ絶対マットにしなければいけないポイントっていうのがある、うん、それはね、もう一度こうやってつけたら、うん、このフェイスラインなの。へえ。このさ、おでこはつるっとしてていいんだけど、このフェイスラインまでこうやってぬめっとしてると中までなんか濡れて油っぽい人に見えるわけ。ほんとだ。で、産毛もペタってしてるじゃない、はいはいはい、この産毛がペタっとしたのは夏場だったらまだ汗っぽくてギリギリ許されるんだけれども、うん、この寒い季節にこの産毛がペタってなってる肌っていうのは油に見えるわけ。確かに。わかる。なんかギトギトしてるように見えますね。そうなの。なのでここはこうやってマットに押さえていくわけ。このフェイスラインというのはこの産毛の中ですよ、うん、この産毛の中もこうやってちゃんとお粉で押さえていくっていうのがポイント、うん、あとこのもみあげの産毛もね、ここもペタってなってる人いるけど、うん、うわって思っちゃうわけ。あー、そう。ここがふわふわのソフトになってると赤ちゃんみたいな産毛になるわけ。確かに。で、赤ちゃんみたいな産毛って若々しい印象だったりとかさ、うん、ちょっと可愛らしい印象だったりとかさ、触りたくなる印象だったり、うん、抱きしめたくなったりとかするじゃない、うんうんうん、その印象をこの産毛で表現する。深いでしょ。そうよ。で、人っていうのは基本的に正面から以外でしか見てないから、正面で見るのは自分だけなの。そっか。そう、人はだいたい斜め45度だったりとか、この横から見たりとかするから、うん、その部分をメイクしていかないと人へ与える印象っていうのがガラッと変わるわけ。ここしか見てなかったです。でしょ。それ20代までいいの。全然正面鏡だけで見るのはいいんだけれども、それは自分が可愛くなりたいだけ。でもこれから大人になったらやっぱりね、あなたの顔は人の景色なので、人の景色を意識してメイクするっていうのがポイント。そう、人からまずどう見られてるかっていうことと、人へ与える心地よさっていうところまで、ちゃんとそういうところまで考えながら考慮したメイクにしていかないと素敵な女性になれないわけ。自分では見えないかもしれないけれども、ここは人がよく見えるところだから。確かに。そう、ここは清潔にね、ふわっとしておかなきゃいけない。あ、本当だ、ふわっとしてる。してるでしょ、うん。でね、ここに粉が吹くって言ったじゃない、はい、で、フェイスラインに粉を吹いちゃうから、このここは塗っちゃいけないんだけれども、うん、この裏側塗っていいわけ、ここは、うんうんうん、この外側ね、うんうんうん、この部分はちゃんとマットにしなければいけないの、うん、こういった潤い効果のある粉っていうのもあるので、うんうんうん、粉吹くから粉が NG とかじゃないんですね、うん、ちゃんと仕立てるところにはちゃんと仕立てるっていうことと、このお顔の中の中心の外側は塗っちゃいけないんですけれども、このお顔の外側にはちゃんとソフトマットにしなければいけないっていうね、これは結構ね、メイクのルールになってくるので。そうなんですね。そう。で、こうやってパーツ分けしていくと時間の経過もとても綺麗なのと、メイク持ちがやっぱり綺麗っていうことと、ちゃんとお粉が乗ってることによってパーツメイクがしやすくなるの。例えばアイブロウパウダーが塗りにくいっていうのもなくなるし、はい、うん、アイラインも引きづらいっていうのもなくなれば、うん、例えばリキッドラインとかは油分があったりすると滑っちゃったりとかするわけ、うん、透けちゃったり。色がつかないですね。でしょ。つかないんじゃなくて、つけなくしてるのはあんたのせいって感じ。あら、そうよ。やだ。そうなの。そっか。だからちゃんとこうやってパーツメイクにパウダーを仕込んでおくことによって、どんなアイテムでも綺麗につけれるわけ。もうここの一手間なんですね。一手間なので、もう本当にね、ベースメイクといえども、同じものを使っていても、こうやって少しずつのカスタマイズ、シンプルにしていても、コスメの進化によって、ブロンザーやハイライター使わなくてもこれだけの立体感が出てますので、こういったね、最新アイテムをお使いいただくことによって2021年の素敵な女性を、作り上げることができますので、よろしかったら参考にしてください。はい、ありがとうございます。はい、平たい顔族の皆様、いかがでしたでしょうか。今日ご紹介させていただいたテクニックは、ちょっと細かなテクニックは入るんですけれども、今日のやり方、ご自身のお顔で試していただくことによって、いつもと違った上質な立体感、そして雰囲気美人を作るベースが出来上がりますので、ぜひ試してみてください。何度も何度も、練習をしていただくことによって、自分らしさ、自分らしい骨格を引き出すことが必ずできますので、必ず3回は実践していただきたいと思います。今日の動画がいいと思ってくださった方は、このいいね、高評価ボタン、そしてチャンネル登録をしていただきまして、コメントたくさんいただけたら嬉しいです。
それでは次の動画もですね、また皆様にお役立ていただける素晴らしい動画ができておりますので楽しみにしててください。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。